小室、千景神社のハート型の、桜ですね。こちら桜の木行きました。神社の本殿はこの奥ですね。途中に水天宮があるんで、まあ、いろんな関係でなんかめでたいですね。春に来たら面白いかもしれないですね。ハート型のなんかできた小室富士山神社です。神社にはあの恋みくじもあるので聞かれていかれた方がいいと思います。寒いのであの言葉がちょっとかじかんでますけど恋みくじもあるし、まあ、水天宮もあるのでね、これからあの子宝に恵まれたい方とかいいかもしれないですね。小眉さんが寄り添う小眉さんが可愛らしいですね。なくなってきてるので珍しいかも。